明治微笑み体験セミナーに参加。なんとなく栄養面を考えると母乳でママが頑張るイメージが育児は強かったけど、明治微笑みなら母乳をお手本にした栄養設計でパパと一緒に楽しく育児ができそう。らくらくキューブは何杯入れたかわかりやすくすぐ作れて便利。パパも作りやすいと大絶賛。らくらくミルクもお出かけや非常時に備えてストックもできるので安心。助産師さんや明治さんのお話もすごく勉強になって夫婦で産後を考えるいいきっかけになりました。